さあ今日もゆっくり実況やってくぜ。いきなりどうした？どうしたって何のことだ。皆さんこんばんは、私大福と申します。関係各所に怒られるぞ。大福はいつも生声で実況してるだろう。なんか急にゆっくり実況やりたくなったらしいよ。何もこんなややこしい時期にやらなくても。より具体的に言うと、ゆっくり茶番劇の話を聞いてやりたくなったらしいよ。わざと濁したのに、より具体的に言うんじゃねえよ。わかったら黙って10万払ってこい。関係各所にぶっ殺されるぞ。本音を話すと、今日は特別な人とのコラボらしい。確かに対戦相手の名前が有名人と一緒だな。彼の名前は猿型ナス。登録者5万人超えの大先輩だ。昔ビップで当たってボコボコにされてたな。うるせえ、さっさと10万払ってこい。お前世間にもボコボコにされるぞ。今回は猿型ナスパイセンがコラボしてくださったので、昔から興味があったゆっくり実況で上げてみることにした。棒読みすぎるだろ。もろもろの設定がわからないので、クオリティが低くても許してほしい。初めてのゆっくり実況だしな。いや、これはゆっくり実況じゃなくてゆっくり茶番劇。マジで帰れ。そんなこと言ってたらバーストされてしまった。猿型ナスさん、うますぎる。回避上がり読み、膝とか見たことない。復帰阻止眠るはよくやるんだけどな。そんなバカも他では見たことない。そんなこと言ってたらまたやられてしまった。崖の無敵切れを狙ったイメテオだな。ケインコスギの風上にも受けない男だな。スマブラの崖はファイト一発じゃねえんだわ。おい、 150% 超えてもバーストできてないぞ。さすがのプリンちゃんもそこまで非力じゃない。でも現にバーストできてないからな。まあ黙ってみてろ。こう見えてもプリンちゃんは空母や上京といった優秀なバースト技も持っている。正直まだこっちは 50% 台だし、ここをさっとバーストすればまだ勝負はわからないさ。うわぁ、何かされてんじゃねえか。さっきは油断したぜ。完全に実力だろ。まあ確かに猿型なスパイセンは圧倒的格上だけど、プリンちゃんは格上壊し率がトップクラスだから。確かに復帰阻止とか眠るとか早期バーストタクは多いな。そうそう、眠るとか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 、殺意が高すぎるだろ。実際眠るはリスクが高くてあまり使われないけど、使いどころさえ知ればめちゃくちゃ強いよ。使いどころってどんなところ？久しく解説動画を上げてないから、せっかくだし魔境街道でも通じる眠り方を説明しよう。大福の動画で有意義なことなんて珍しいな。チャンネル登録と高評価頼む。下心全開ではろた。真面目に説明すると、眠るの当て方は6種類に分けられる。直当て眠ると、ジャスが眠ると、コンボハサミ眠ると、コンボ眠ると、ダウン展開眠ると、崖読み眠るだ。思ったより多いな。基礎し眠るは直当て眠るに属する。その情報はいらん。そしてこの中で直当て眠るとコンボハサミ眠るは一旦考えなくてもいい。どうして？コンボハサミ眠るは魔境を超えると基本当たらないし、直当て眠るはキャラ依存で経験が必要だから、この動画では説明できない。3時間は欲しい。大学の授業より長い。というか言語化が難しいからなんだけど、あえてコツを言うなら、相手の動きを詰め将棋のように誘導することかな。なるほど。キャラ依存だと直当て眠るは無数にパターンがありそうだな。ということで、ここでは残り4種類について説明する。ていうか、しれっとバーストされてんじゃねえか。まずジャスが眠るは基本的に体術キャラの下りクエヌなどに合わせるのが基本だな。無視してんじゃねえよ。それ以上でも以下でもないから次に行くと、次はコンボ眠るだな。どんなコンボがあるんだ？簡単な順に行くと、まずは空上眠るだな。それはよく見るな。下り空上してから眠るだけなんだが、空上には先端当てと根元当ての2種類がある。どう違うんだ？発生間際に低空で当てると根元、発生の後半で当てると先端当てだ。どちらも真上に飛ぶが、当てる際のプリンの位置が変わる。根元の場合はプリンの上に飛ぶし、先端の場合はプリンの前上側に相手が飛ぶ。低パーセントでどっちも確定だが、個人的には先端当てが眠りやすい。なんでだ？真上の方が当てやすそうだが。立ち回り中だったら正直どっちでもいいが、歌った後の空上は先端をおすすめしたい。なぜなら相手は余裕を持って別変ができるので、プリンの前に飛ぶか後ろに飛ぶかの判断が難しい。先端なら真上か前に飛ぶので割と当てやすくなる。なるほど。歌うの後の空上眠る以外と難しいもんな。大福はこれで成功率が格段に上がった。あと注意するとすれば、差し込みでは使わないことだ。空上は中途半端に差し込むと取れぬかー。こういう解説はどうした？相手が受け身を取れない場合は絶対にこれを言わないといけない呪いにかかっていて、そ腹立つし、みんな不幸になる呪いだな。とりあえずコンボは深すぎるので、また後回しにして今の眠るについて解説するぜ。逃げるんじゃねえよ。勘のいいガキは嫌いだよ。ニーナとアレクサンダーの話はしてない。さっきのはダウン連眠るだね。ヒリップにはめちゃくちゃおすすめだよ。確定で歌うが入るのは強いな。ダウン確認後に弱者が無弱歌を入れるだけ。 40% くらいの密着空前とか、パーセントが溜まったら空 N の持続当てとかからダウンさせてやる。受け身を取られることもあるんじゃないのか。ある。今からダウン展開眠るについて説明する。こいつ無理やり本筋に戻しやがった。ダウン展開にできる技を当てた場合、内回避か外回避かダウンの3択に絞ることができる。なおその場受け身は考えないこととする。数学みたいな言い方で割愛しやがった。見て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 。急にうるせえな。これが空上ダブルアップ眠るだ。ただの空上眠るでは受け身を取られると外してしまうので、こうやってダブルアップする。やっぱりプリンちゃんはこうやって格上にもワンチャンあるからやめられない。まぐれがちの話はいいから、ダウン展開からの話を聞かせろ。今のが内回避読み眠るだね。突然別の試合に行きやがった。受け身を取るタイプかどうかを試合中に見極める。取る場合は内回避か外回避読みで眠る。内回避読みの場合は、見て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 、マジで今のが崖読み眠るだ。
プリンちゃんが外から追うと高確率で回避してくれるので狙ってみてほしい。猿型なしさんルフレになってるぞ。これでダウン展開眠ると崖読み眠るとコンボ眠るの説明が完了した。してねえよっていうかコラボなのになんで眠るの解説してるんだ。本音を言うと初めてのゆっくり実況で間の潰し方がわからない。猿型なしさんに失礼すぎるだろ。まあプリンが強すぎてたまらずルフレを出したんだろうね。なんで急に調子に乗ってるんだ。3回も眠り勝つとめちゃくちゃ気分がいい。猿型なしさんこいつをぶっ潰してくれ。ただ正直プリンルフレはきついんだけど、空猫さんとコラボしてからだいぶ楽になった。強い人とやると強くなるってことかな。そうだね、負ける気がしない。おい眠る外してんじゃねえか。ダウンしなかった相手が悪い。猿型なしさんこいつをぶっ潰してくれ。っていうか今更だけど対戦マジでうまいな。さっきまで負ける気がしないとか言ってただろ。いやスマブラ全般の話で、前オンラインではベレトと当たったんだよとか言って何しレッド揃ってんだ。今更だけど対戦意味わからないくらいうまいな。負けるための言い訳始めてんじゃねえよ。こんだけいろんなキャラをこの水準で触れるのがマジで意味わからない。確かに最初ファルコン2さん立てされてたもんな。こんだけいろんなキャラをこの水準で触れるのがマジで意味わからない。ファルコン2さん立て言われたくないからって下りごとやり直そうとすんじゃねえよ。ベレトの前はジョーカーとも当たったしほぼ全キャラうまいんじゃないかな。ルフレイの苦手意識がなくなったのは本当だろうし、これだけボロボロなのはマジで強いんだろうな。とは言いつつプリンちゃんは逆転性能が高いからここからでも全然ある。まだ諦めてなかったのか。諦める理由が見つからない。相手は崖橋なら空母でバーストするし、ルフレは復帰阻止にも弱い。このストックはなんとか粘ってまずは一気撃墜する。その後は復帰阻止でなんとかバーストしてまずはストックを並べる。サンダーソードとメラゾーマに気をつければ眠るでワンチャンが狙える。メラゾーマではないがな。何度も言うけどプリンちゃんで諦めるの。うわー、解放されてんじゃねえか。ちょっと油断したね。実力通りだったな。ルフレについてはまずはサンダーソードに注意だ。負けたくせに何解説しようとしてんだ。食う前と急降格上で牽制してくるから、それで残量を減らしてなんとか隙を見つけていく。サンダーとファイヤーはどうするんだ。ピカチュウかわせ。完全にただのお願いじゃねえか。ファイヤーをかわせればアドはでかい。ファイヤーにいかに当たらないかが大切だ。もっともらしいこと言ってそうだがただの根性論だな。あとは気合で復帰阻止。頑張れプリン。そういえば大福の中学の頃の部活の顧問も全て根性論だったな。球技系の部活だったんだけど、ミスった時全部大福トレで切れられてたの。今考えても意味わからん。お前のアドバイス今そんな感じだぞ。これこの復帰阻止展開マジで大事。ミスってんじゃねえか。ルフレは復帰自由度高いけど攻撃判定はないからガンガン復帰阻止したい。その際ジャンプをかろうとするとサンダー総督上角前で壊されるから、それはなんとかしよう。結局精神論ではロタ。プリンは早期バーストしないと軽くてやられるから、1試合につき1早期バーストはマストだね。ルフレは火力高いからなんとかもぎ取りたいな。全然サンダー総督れてもいいんだけど。お復帰阻止展開になりそう。ジャンプ後の攻撃をきちっきりかわして、下の潜ったところをちゃんと上に復帰阻止。猿型なしさんレベルの人が崖受けに取れなかったのは珍しいな。結果は結果だからちゃんと受け止めよう。ブーメランやばすぎるだろ。お前今日の発言一回振り返ってみろ。振り返ってみたけど、眠るの当て方の解説の続きがまだだったね。そういう話をしたかったわけではないんだけどな。とりあえずやられたところはカットしておいて。なんかしれっと1スト減ってるぞ。ダウン眠るは話したから、あとは今後眠るの続きと崖狩り眠るかな。やられたシーンなかったことにしてんじゃねえよ。ダウン眠るは話したから、あとは今後眠るの続きと崖狩り眠るかな。食い気味に消そうとするな。崖狩り眠るはシンプルで、基本は回避上がり読みで当てる。プリンちゃんの待機位置が回避の位置だと回避上がりはしないから少しステップしたりする。そんなことよりようやくバーストできたな。バナンがバレたか。ここもカットすればよかった。いいようにしすぎだろ。基本相手はプリンに回避上がりはしないけど回避上がりの位置で待つ。そしたらその場上がりやジャンプ上がりが増えるから、そこはクエムやはタクヤつかみでとがめる。とがめ続けると1試合で1回くらい回避上がりしてくる時があるから、そこは確実に仕留める。なるほど、1試合を通して読み合いをしていくんだな。あとはさっき言ったようにプリンが外から追う形になると回避上がりしがちだ。猿型なし対戦クラスでもファルコンではやってくれたので初見殺しにはなる。まあでもあくまで初見殺しだよな。そうだね、警戒してる相手にはそう簡単に回避上がりより眠るは当たらない。じゃあどうやって眠るを当てるんだ。ダウン展開を省くとあとはコンボ眠るになるね。さっき空上眠るだけ解説してたあれだな。空上眠るはコンボというかは呼吸なんだが、基本は大使用コンボが多いな。挑戦状などでは空下から滑り上強で台に乗せたり、シンプルに畑で乗せたりして歌うデスモです。大福の配信でも打ち回避読みに並ぶくらい台乗せ歌うはやってるな。台に乗せるルートはいろいろあるけど、昨年10月に上げたコンボ解説動画を参考にしてほしい。今しれっと揃ったな。台に乗せるルートはいろいろあるけど、昨年10月に上げたコンボ解説動画を参考にしてほしい。あれお前タイムリープしてね。あのコンボ動画はマジでちゃんと解説したので割とまともだと思う。ちなみに終点だとどうするんだ。台がないと台乗せコンボはできないよな。ただの空下眠るぶっぱじゃねえか。次は猿型なしさんガノンか。終点でのコンボ眠るは正直難しいけど、重量級にはしっかり決めることができる。はたく空前眠るとかか。あれは外別編で当たらないからなしだな。やるとしたら空前かす当て指導だな。もしくはシンプルにはたく眠る、はたく根元当てで上シフトで確定する。それは割とやりやすそうだな。はたくは先端が基本だから大福の意識配分にはあまりないが、狙ってやることはある。そのあたりのコンボ眠るを省くと何が残るんだ。空下滑り上強二段じゃ
先駆空下空下眠るだな。なんてただ空中の空下を繋げるのにテクがいるから途中で空前や破卓に変えてもいい。多分今の説明だとほとんどの視聴者が諦めるぞ。そんなのどうでもいいから猿型なスパイ戦の神プレイを見ろよ。説明諦めてんじゃねえよ。二段ジャンプ空下は回避4フレ族には決めやすいが難しいので空上とかでダメージ稼ぎが安定かも。それ以前に滑り上強までも難しそうだ。そもそもずらしうまいと上強もむずいしな。大福はどうしてるんだ。意地でも二段ジャンプ空下を入れて 0% 即死狙い。異常快楽主義者だな。本音ベースでは空後や空前に繋げるのが苦手なだけだがな。大福もまだまだ修行中ってことだな。おい見ろよそんなこんなでほぼゴブだぜ。本当にゴブか。ガノンは重くてプリンは軽いぞ。本音ベースで行くとほぼ1ストック差みたいなもん。絶望的じゃねえか。なんでガノンも上手いんだよこのパイセン。スマブラが上手いんだろうな。プレデターじゃん。これだけ有名人だからな。やっぱりスマブラ力に支えられてるんだろうな。大福はヤムチャにも味があるってことだよ。みんな応援してくれて本当にありがとう。ていうかこのガノン圧がやばいな。魔境界道を超えると全ガノンがデストロイガンダムに見えるがこのガノンは異次元の圧だな。技の置き方が本当にうまいよな。プリンの差し込みに合わせられるから隙がない。今のもダッシュガード対応の横ビーでダウン展開。しかもきっちり受け身方向読まれたな。限定じゃんけんやー。そして下強の先端でバーストと猿型なスパイ戦のガノンで一番すごいと思ったのが下強の使い方なんだよね。どんなところがすごいんだ。まずこんなに下強狙ってくるガノンを見たことがない。確かにクエムとかが多いよな。やられてみて初めてわかったんだけど下強ってリーチが少し長いんだよな。リーチが長い。ガノンとは絶妙な距離感を保って差し込むタイミングを伺ってるんだけど伺ってる位置からステップを踏むと強度下強の先端が当たる。意識の外から来るから DA とか横 B よりも反応ができない。どうしようもないから転がるでー。やけになった転がるとか絶対に対応されるだろ。まあ反撃をもらわない位置まで逃げればノーリスク。そんなこんなであとスマッシュで死にそうだな。まあスマッシュなんてそう簡単に当たらないさ。ガノンはこうやって復帰阻止しやすいから最終ストックに持ち込めばどうなるかわからない。確かにこう見るとお互い早期バーストの手段を持ってるカードだから勝負の行方はわからないな。しかも相手は回避4フレ族だから空下連でめちゃくちゃ稼げる。ミスってんじゃねえか。今の下強が本当に怖い。スルースキルマジで高いな。また下強に当たってしまった。本当に距離感がつかめない。そういう意味で言うならプリンの下強にも使い道があるかもしれないな。黙れうるさいカス。突然言い過ぎだろ。まああまり使ってるのにない分相手の意識配分に入ってないから奇襲はできるかもな。リーチに関してはまあまああるし吹っ飛びのベクトルも低いしな。相手を崖に追い詰めた時とかに牽制的に振っていくのはありかもしれない。自分で言っててそう思ったから次の配信とかで試してみるわ。さっきのバリゾーゴンは何だったんだ。また下強に当たってしまった。やはり対応に時間がかかりそうだ。お互い危ないパーセントになってきたな。どうしようもないから転がるでー。脳死転がるマジでやめろ。ライン回復とかで使ってるだけだから許してほしい。そしてここで伝説の空下眠るを決めていく。うわー、フリッシュでやられてんじゃねえか。これを本気にさせたようだな。ずっと本気だったように見えたが次は下強への対策を考えてきたぜ。どんな対策を考えてきたんだ。いつもの位置よりもやや離れて様子を見る。対策というかはなんか祈りに近いな。ただそれによって差し込みがしにくくなるからそこはケアしないとやばい。どうやってケアする予定なんだ。いつもよりも頑張って叩く。なんで全部根性論なんだよ。基本プリンは気合で相手の攻撃に当たらないとか頑張って空を当てるとか集中力が大事だと思う。確かに根気が必要なキャラではあるかもな。もちろんコンボ精度を磨くとか復帰阻止精度を高めるとか努力の余地は大いにあるけどね。あとはキャラ対策とか大事って聞くな。大福はキャラ対策できてないから偉そうなことは言えないけどな。もう十分偉そうなこと言いまくってるから今更気にしなくてもいいと思うぞ。そんなこんなでお互いバースト帯に入ってるな。プリン 69% でバースト帯は笑う。ちなみにガノンの場合は 30% でバースト帯だ。プリンだけナイトメアモードだな。眠るが当たればイージーモードだから OK。 外すことも考えような。そしてまた下強に当たってしまった。死ななくてラッキーだったな。まあでも大体わかったからもう当たらない。音速の伏線回収すな。そのバーガリだから狩られただけで次は崖読みされないから大丈夫。音速の伏線回収すな。なんであの回避上がり読めるんだよ。141% のプリンはやばいな。端的に言って3敗。そんなこと言うから処理されてんじゃねえか。いやもう油断はしない。すぐにこのストップ取るわ。そんなこと言っていつも通り処理される流れだよな。いやいや今回はガチだからちゃんとケツで復帰阻止してるの笑う。これでボブに戻した。まあもうすぐプリンちゃんバースト隊だけどな。そんなところも含めてエトシーはだいぶ頭おかしくなってきてるな。魂の空下連を外してしまった。今の空上惜しかったな。下強で相殺してくるあたりめちゃくちゃ下強苦手なのバレてるな。まあこんだけ下強にやられてたら仕方ない。また当たってしまった。下強に OP 相殺かかりそうだな。そんなガノン見たことない。やっぱり猿型なスパイ戦うますぎる。胸を借りるつもりで諦めずに頑張ろう。いけい魂の転がる。台の上でめちゃくちゃ生還されてんじゃねえか。まあラインは取り返せたし結果オーライ。ただもう 84% なのはきついな。まあでももう下強には当たらないしバースト技にだけ気をつければ大丈夫。結局ガノンには復帰阻止決めないとだし相手のパーセントはあまり関係がないからな。下強からの空上でバーストされてんじゃねえか。フルコンボだどん。やっぱりこのまま押し切られての負けが濃厚そうに見えるな。いやいや崖には追い込んでるしここで魂の空を当てて復帰阻止す
すれば全然勝負はわからないさ。シレットコンボ挟み眠るしてんじゃねえよ。ガモンの下投げクエヌには確定しないから良い。このみんなは絶対に真似しないでね。あとスマッシュ一発で終わるのにミスト取らないといけないのきついな。猿型なスパイセンちゃんとクーエ混ぜて帰ってくるの上手すぎるな。まあでもまた外に出せたし、ここで復帰筋を絶対に決める。超簡単にかわされてんじゃねえか。ここで決めれなかったのはきついけど、プリンちゃんは最後まで諦めてはいけない。しっかり横 B 食らっててくさ。危なかった。なんとか限定じゃんけんに勝利できてよかった。この展開で絶対に決める。よし決めた。どちらかというと負けてるだろ今のは。1スト対1ストは本当にわからなくなってきたよ。よし空下入った。この空下連で絶対に決めるわ。よっしゃ上京完璧。めっちゃ外しとるがな。大丈夫ここで歌えば。よっしゃ狙い通り。完全にプレミに助けられてんじゃねえか。まあ大福の手にかかればこんなもんプリ。二度とコラボしてもらえないぞ。あまりにもひどかったのでもう一戦やってもらえたわ。優しすぎるな猿型なしさん。そして魂の空へ眠るー。今のはちゃんと埋まってくさ。まあ大福の手にかかれば大先輩もこんなもんプリ。なんかまた始まったぞ。最後にスネークでやりたいらしい。まあ結局は同じ道をたどると思うけどね。うわーじゃあやめてー。ボロ雑巾じゃねえか。調子乗ってすみませんでした。